到着しました。クローバーリンド、ちょっと一番いい場所取られてたんでここでやります。焼いとるよ。もうサザエ焼いてますよ。もう飲みますよ、私は。もう我慢できない。あ、ワイン皮で冷やしていこう。やばいやばいやばい。で、この辺もまだか。ついてない。こっちこっちこっち。これこれ。ちゃわい。そは取り出した。そう。若干半分だけ。何回も回し。
やってなんで魚ってキャンプで魚って肉食いたいのよ俺魚も肉を食べればいいじゃん。YouTube の利用規定にあこれがコップになる知らなかったコーヒーこれアヒージョらしいです。彼はアヒージョを作っております。彼はこの彼です。アヒージョに何かをやろうとしております。ちょっと野菜気がないので。野菜系がないんですか。この甘エビはちょっと苦くてあまり美味しくないです。それはアヒージョに必要なんですか。足あーいいですね何をしてますか。あ、なるほど、コーヒーですか。ヒーコーですか。
がですか。何ですかこれは。食ってみろ。食べてみましょう。何でしょうこれは。はい。それは何？ガーリックトースト。ガーリックトース豆乳。この中に肉を落としていいかト。やめてくれ。臭い匂いが。臭い匂い。やめてくれ。最後の昼飯になりました。これでそろそろ食べたら帰る準備します。